はい、今回はスーパーミニ四駆シリーズのサンダーブーメランダブル10を改造していきます。TZ シャーシが採用され、97年の春頃に発売されていますね。マシンの人気も高く、その理由としては、セッティングの自由度と細身で軽量な実践的な仕様にあります。発売当初はまだ TZ シャーシを採用したマシンがそれほど多くなくて、さらに台形ホイールを標準装備しているのは、このマシンと同じシリーズで一足先に発売していたブラックストーカーしか存在せず、この2台はボディ以外のセット内容が共通していたことから、デザインの好みで思い切り競合していた時期があったんですね。これはブラックストーカー側の特徴になるんですが、スーパーミニ四駆シリーズでは唯一カウルを持っていて、そのカウルが結構後ろまで伸びているので、ギアステーに台形ローラーなんかつけた時に当たりやすくて、スペーサーを挟んで避ける必要があったり、ボディ裏側にバッテリーカバーがつくことによる障害物の多さやウィンドウ周りの強度を考えると、平面的に見えて実は穴を開けて軽量化できる範囲は意外と狭かったりするんですね。で、さらに僕もそうだったんですけど、その頃ってサーフェイサーとか使わずに缶スプレーで直接色を乗せることが多かったと思うので、そう考えると黒いボディは塗装しづらかったっていうのもありそうですね。車高こそブラックストーカーの方が低いものの、主にこういった事情から何かと手を加えやすく作りやすかったのはサンダーブーメラン側だったんですね。TZ シャーシ採用マシンの中でも主人公の使うマシンだからというより、走行用としての高いポテンシャルを持っているマシンとして人気で、同じく軽量だったサイクロンマグナム TRF と一緒に97年のレースシーンを盛り上げた1台と言っていいと思います。後にビートマグナム、レイホークガンマ、タイガーザップといった台形ホイール採用の TZ マシンの選択肢が増えた中でも、多分 TZ シャーシ愛好家の間では長く使われたんじゃないかっていうのが僕が持っている印象ですね。そんなサンダーブーメランをいつものように当時の懐かしい仕様で作っていきます。僕がこのマシンを改造する際にいつもやっていたことは、別パーツのリアウィングを外し、フロントウィングやライト部分などもカットして、中央の高い部分にあたり強度もあまり気にならないウィンドウ周りを肉抜きという感じで、いかに効率よく軽量化するかのボディ作りをしていましたが、塗装やデカールなんかとセットで仕上がりを考えるようになった今の目で見ると、当時は思い当たらなかった見せ方に行き着いたりするんですね。今回はそれを形にしていくことになります。これ、僕の付け方が良くないのか、リアウィングが綺麗にはまってくれなかったので、開いた隙間を埋めたり、穴を開けたはいいものの、ここちょっと細いかなと思ったところに薄いプラ板を貼って補強がてら成形し直すっていう、地味というか、そういう細かい作業をしていますね。シャーシのボディ差し込み部分に乗せる別パーツは TZ シャーシにだけ適合していて、後継の TZX シャーシにもはまらないパーツになっています。とは言ってもバンパーの補強材みたいな恩恵があるわけでもなく、フロント周りのセッティングによっては隠れやすい場所でもあるので、特別 TZ シャーシにこだわらずに VZ や AR といった現在使われているシャーシに乗せ替えてみるのもいいと思います。幸いブラックストーカーやレイホークガンマよりはシャーシの乗せ替えがしやすい形をしているので、今となってはそれも拡張性っていう意味でサンダーブーメランの長所になってますね。こんな感じでこのチャンネルでは懐かしい改造ミニ四駆を作っています。ミニ四駆は走行させるだけではなくって、見た目を楽しむコンクールデレガンスっていうイベントもレースと同じように定期的に開催されています。このチャンネルだけではコンデレがどういうものか伝わりづらいと思うので、興味ある方はタミヤさんのホームページや X で開催情報や過去の作品などもチェックしてみてください。これもかなり細かいところで見えなければ気にならないんですが、フックみたいに引っ掛けて留めるタイプのパーツは塗装後につけると塗装面が厚くなったことではまらなくなったり、塗装面を傷つけてしまうので、できれば避けたいんですね。そこでフックになっているところだけを切り取って棒の部分を差し込むだけで固定できるようにっていう、そういう工作をしています。
先代のアストロブーメランもそうなんですけど、元のマーキングが結構気に入っていて、サンダーブーメランの場合、そのサンダーの部分がさりげなくマーキングに入っているんですね。それを全く同じではなくって、アレンジは加えているんですけど、明るい青で落とし込んでいます。あと、ミニ四駆のボディ以外の塗装に関しての注意点になるんですが、ミニ四駆って普通に作っていてもいろいろな素材に触れる機会が多くて、ボディやシャーシで PS、ABS、PP、POM、低摩擦素材っていうものですね。あとポリカーボネートとか、パーツはカーボン、FRP、ローラーにアルミっていう感じで、パッと思いつくだけでもこれだけ出てくるんですね。塗装する時にも素材に合わせて塗装の仕方を変える必要があって、中でもホイールが塗装したくなるんだけど塗装のしづらいパーツのいい例で、主に塗料の食いつきが悪い PP っていう柔らかい素材が使われているんですね。プライマーを敷いたり塗料を変えたりして自分で食いつきが良くなりそうな方法をいくつか試してみた今の結論としては、確かに PS 素材なんかと同じ扱いで塗装するよりは多少食いつきは良くなります。ただその多少良くなるの度合いが一定のレベルを超えてこないというか、試した中のどの方法を取ったとしても何か物をぶつけたり擦れたりするとやっぱり塗装は剥がれてしまうんですね。もともとミニ四駆にはコースを汚すような改造をしてはいけないっていうルールがあって、昔の改造カタログを見ていてもホイールみたいな、そういう異素材を塗装した作例って僕が見た限りは載っていなかったと思うんですね。そういったことからも走行に関わってくるパーツの塗装はあまり推奨されていないっていうのは察することができるので、このチャンネルではそういうパーツも塗装することはありますが、塗膜の強度はあくまでも干渉する程度のものとして捉えてもらえたらと思います。走行用として持ち出すとしたらセッティングは見直す必要があるっていうことですね。